サムリン TV をご覧ください。こんにちは、サムリンとつりやとスーパーサムリンの小野塚と、ゲストでクレシーさん、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ちょっと顔出し NG で、まあなんだかんだで、あの過去の、ね、ライブ見るとね、だいたい顔出てたりとかするんですけど探そうと思ったらすぐ探す、探そうと思ったらクレシーさん出てきますけれども、あの積極的に出したくないということで、はい、はい、ということで、手は出てくる、手は出てきます、はい、でも、なんだかんだ出てくるかもしれません。はい、はい、すいません。ワインの定期便8月号第1週でございます。定期便はですね、今回、いつもの裏川家ではなく、クレシンさんのお宅で、はい、撮影をさせていただくと。ということは、北海道ですね。今、北海道におります、私。北海道からお届けしている。北海道からお届けしております。はい。で、8月号なんですけども、はい、岸本さん。岸本さんですね。ですね、自然派ワインを使ってらっしゃる、イタリア、スペインが多い、うん、あとスイスとかもスイスもありますけどね、はい、そういう風なインポーターさんと組んでやらせていただいてございます、はい、では第1週なんですけどもこちらです。じゃじゃん、はい、ボデガステンポーレ。テンポーレ、はい、美味しいですよね。好きですね。僕たちもなんか何度もソムリン TV でも出させていただいている生産者なんですけども、うん、テンポーレテラソーフリーガルナッチェブランか、そう、フリーから、はい、2021年、これで2500円でございます、うん、以前、うん、実は、こちらもボデガステンポーレのワインは使わせていただいてございます。そうですね、はい、もうこれを使わないことはないでしょうね。ないでしょうね。美味しい、うん、ぜひ、あと岸本さんですが、はい、そういえば、ね、前赤を使わせていただいて、うん、それをまずちょっと使わせていただいておりますので、はい、まず今回もその、白を、使わせてもらいました。じゃあちょっとじゃあ読んでいきたいと思います。ヤゴ・アスナー一家が、4世代にわたり使ってきたワイン作りの情熱が継がれ、2002年に新たなワイナリーとして誕生。現在では数々の賞を受賞する注目ワイナリーですと。スペイン北部の内陸にあるサラゴナ地方の海抜550メートルにある乾燥した大地に広がっている70ヘクタールの畑、ミネラルに富む石灰質の土壌、テロワールの尊敬から、ブドウ畑オーガニック栽培、その畑由来の酵母でワインが発酵されています。テンポーレとは時の意味、恵みの時を表します。かっこいいな。ワインの伝統的な建物はアラゴン地方産のレンガやアラバスタ、石膏、雪花石膏というのが使われていますよということですね。ちょっとお姉ちゃんがいます。テンポーレ、一番わかりやすいのが来ましたね。 Hello, Hello. 入りましたね。めちゃくちゃ。 We are a Spanish family winery. We are currently the fourth generation of vine growers, and we have been making our own wine since 2000. We are located in the region of Aragon, northeast of Spain, in a small village called Lesera, 300 kilometers west from Barcelona. This is one of the most arid regions in Spain, a semi-desertic area with an extreme climate.A very unique place to grow the typical variety of our region, the Garnacha, very representative of our land. We believe that wine is made in the land, so we work every day to improve the quality and to make a wine with zero sulfites, because sulfur is a natural byproduct of fermentation. なんということでしょうか。止まっちまったぜ。で、で、概要分かりましたね。はい、はい、まあこんな感じ。さっきのお姉ちゃん、僕たちあったんです。ありましたね。ありましたね。コロンビア出身のお姉さん、うん、グラマラス、グラマラス、めちゃくちゃ、めちゃくちゃ可愛かったね。そうですね、うん、はい、もうあのまんま出てきた感じ。マジ、マジあのまんまだったよね。ほんと。はい、じゃあそしたらいただきたいと思います。うん、おー、いい香り。やっぱり自然派の中でもなんか臭みがなく、ただそのピュアな香りだけしかしない。素晴らしいですね。ちゃんと果物の香りですもんね。うまい、うん、うまい。寝起きの体にバッチリ染みる。染みますね。ああポカリスエットかと思いました。ポカリだわこれ。うわ、水分補給にぴったり。
超うまいね、これ、うん、ちょっとなんていうんですかね、塩漬け、じゃない、砂糖漬けしたレモンみたいな、うん、コンポート系というか、いや素晴らしい、しっかりと厚みがあるんですけれども、なんかこう、柑橘系の爽やかさも感じられる、うん、結構ね、やっぱり度数しっかりしてますよね、14度あ、やっぱ14度ぐらいあるんだ、うん、なるほどね、熱くなりますよね、まあ、確かにこう、まあ、あんな砂漠ですからね、そう、それを14度ね、ガバガバ飲んだらそりゃぶっ倒れますけどね、ぶっ倒れますね、やっぱ素晴らしいワインだと思いますね、うん、でも、めちゃくちゃグイグイ飲んじゃうねあ、でも、ほんとついつい飲んじゃうよね、これはね、本当に美味しいワインだと思いますね。じゃあどんなところですか見てみましょう、はい、はい、ここですね。おお、上から見てももう白いっすね。そうっすね、茶色というか、ほぼ砂漠っていうのが分からんでもないですね。なんか一回見たことあるような場所だと思うんですけども、ジュンジュンジュン、はいはいはーい、おお、じゃあここに置き決めしよう、うん、これ見れたはずなんだよ、確かに、そうそう、おーおー、おー、テンポーレさん、テンポーレさん、でかいね、でかい、あー、おじいちゃん頑張りましたね、そう、おじいちゃん頑張ったの、これは本当に見て、砂漠です、ちょっと奥見てみましょうか、ビューン、ビューン、砂漠です何もねー、何もねー、これは羊の餌ですか、いや、なんかね、あるんだろうね、餌でしょうね、うわー、こんなところで、うわ、よく、何もない、何もねーよおい、どこにブドウの木があるんだよっていうふうに思う、もうそんな感じでございますけれども、すごいカラッカラですね、ほんと何もないよね、こっちと何があんのこの辺りって思っちゃう、本当にほぼ砂漠と言われると、ゴブレだと上だと分かりにくい時ありますよね、やっぱ写真見てみましょう、はい、こちらです、知らない人ですテンポーレファミリーですね、アドバさんですね、はい、こういろいろと、こんなブドウ畑どこにあるんだ、うん、素晴らしいですね、もうファミリー、うん、本当にファミリーな感じの場所でございますね、うん、これガルナッチョでしょうかね、ガルナッチョでしょう、こんなブドウ畑どこにあったんだろうね、うん、全然わからなかったですね、まあ、近くにあるんだろうなと、そういう風な感じでございます、うん、これはやっぱスペイン美味しそうな、ね、料理でね、いらっしゃいますよ、こんな雪、こんな雪降るのかな、うん、はい、まあこんなところでございます、あ、いた、お、若かりし頃、今でも若いじゃねえか、あの子、いや、変わんない今かま、そんな変わんないと思う、3年前だからそんなに変わらない、確かにもうちょっと若い、若く見えますね、はい、こんなところでございます、はい、はい、うん、じゃあ、どんな感じでやりましょうか、マリアージュ担当は、どうしましょう、まあ、僕で行きましょうか、平松さん行きましょうか、一発目じゃあ僕で行かせていただきましょう、はい、はい、まあ、どんな感じになるのかちょっと全然全く決まってないけど、うん、このワインはすごく懐が広そうなんで、そんな感じはしますね、ね、何でもいけそうな、いけそうな感じします、気がする、うん、うん、ちょっと美味しくマリアージュできればと思いますので、はい、お楽しみに、はい、はい、それではマリアージュのコーナー行きたいと思います、じゃあまずは寸法をつけたいと思います、はい、改めていただきます、いただきます、はい、おいしい、めちゃくちゃうまいね、うん、うまいっす、味がいいな、やっぱ時間経ってか、ますますこう果実味が出てきましたね、ね、ではソムリンポイントいきましょうか、あ、まずグレポいきますか、グレポいきましょうか、はい、3.8 お願いします、ありがとうございます、なかなか高ポイント、じゃあ損保で、せーの、3.6 ですね、非常に美味しいワインでございます、すごいクリシンさん、がっつり見ていただけたって寄せてきますね寄せ方がね、寄せ方が近い近いですね、素晴らしいございます、じゃあ、マリエスさんとは、はい、クラッカーでございます、よろしくお願いいたします、お願いします、はい、ありがとうございます、
さあ、ルカさんが何を、いろいろとね、考えたんですけど、やっぱりこの深い、ね、果実の強さ、はい、これにちょっと合わせてみようかなと思ったのが、はい、柔らかほうれん草とベーコンのサラダ。お、まあ、これね、玉ねぎドレッシング、まあ、ドレッシングもついておりますので、ちょっとドレッシングもかけてそれでいきたいなというふうに思います。いいですね、ちょっと熱くなってきたのにいいかも。これ多分ね、爽やかで非常にもしあったらいいかな。その上にね、もしかしたらあのさらにオリーブオイルだったりかブラックペッパーかけてもいいんじゃないかなと思ってます、はい、うん、そしてちょっとやってみたい、ごぼうサラダ。ごぼうサラダ、うん、いいですね。やっぱりこの味、果汁が強いので、このちょっと根っこの感じの、ね、味わいをこう添加することで、またちょっといい感じの変化が生まれるんじゃないかなと思ってます。そしてちょっとやってみたかった。モーニングサーブ。お、何者？ソーセージ。これね、最近ちょっと売り出してきてるやつで、ソーセージの周りのあれがない。ない。おお、ソーセージの中身みたいな。中身をこう精肉して作ってるらしくて、あ、日本ハムさん最近売れてるんですよ、これ、でも食べたことなかったんで、新庄監督ですね。さすがやっぱ日ハム、日ハムですね、新庄先生が、はい、じゃあ、まずはほうれん草からいきたいと思います、はい、美味しそうですね。おお、いいっすね。お、美味しそうなソース。うん、てててててて、はい、こんな感じで、じゃあこれでいいですか。いただきます。いただきます。悪くない、ちょっと和風なこうカツオだしみたいな。うん、でもうちょっとベーコンが良ければいいね。うん、ソースとは合うけど、うん、そうなんだよね。ワイン強いですね。ワインむちゃくちゃ強いね。こうコショウでいいんじゃないかな、うん、ちょっと強めに。ベーコンもまずい。あるあるの、あるある、セブンあるある。いただきます。いただきます。寄せたね、寄せたけど、寄せたけど、うん、黒胡椒はいいかも。黒胡椒の香りと非常にこれはマッチしますね、うん、けどちょっとサラダ自体が弱いから。そうなんですよね。次いきますか。次いきましょうか、うん、何気にたまに食べちゃうっていう方法。お、あえ、たまり、あえ、こんくらい味わいしっかりしてる方がいいかも。そうですね、結構味は強いです、うん、悪くはないが、うん、なんか別に喧嘩はしないし、普通に、ね、おつまみとしてあったら問題ないんですか。問題ないんだけど、なんかマリアージュとしての提案として僕たちの中ではちょっとダメですね、うん、やっぱ新庄監督ですか。監督に行きましょうかね。監督よろしくお願いします。イケイケの新庄選手、はい、温めました。朝飯新庄式、新庄式、新庄式でございます。新しい常識を、ああ、なるほどね、はい、いただきます。いただきます。うん、おいしい。まあこういう味だろうな、うん、うん、予想通りの、うん、はい、あ、肉の方がいいね、うん、たっぷりミントと胡椒をかけてもらったら、っていうかね、ワインがうまいから進んじゃうんだよ。そうなんですよ、怖いんですこれね。胡椒たっぷり、たっぷりよ、超たっぷり胡椒。いただきます。うん、うん、うん、まあ、無難に合うわ、うん、これでサラダ巻くとかどうですか。結構ね、胡椒たっぷりがいい、うん、やっぱスパイシーな国なのか、めちゃくちゃ合う、うん、胡椒がめちゃくちゃ合いますね。ほうれん草サラダとソーセージ、いただきます。ドレッシングも美味しいんだよね。そうなんですよ、物、うん、としてめちゃくちゃいい、うん、あ、うん、掛け合わせることによってこれはマリアージュしてます、うん、この人すごい、うん、ベーコン邪魔だったね。ベーコンの代わりにこれでいいですね、うん、まあいいんじゃないですか、うん、少し盛り上がりはしなかったけど、うん、ああ、でもやっぱりこう、たっぷりこう、胡椒がかかってるから、うん、で、このベーコンのドレッシングとか相性が良くて、で、収穫するとこの青さにこれとかも非常に合うね。そうなんです、これうまいじゃん、うん、で、このベーコン代わりのソーセージ、うん、最高ですね。あ、なんだかんだで、あ、納得できる、うん、いや、これご紹介できる一発になりましたね。よかったよかった、うん、ちょっと心配だったんですけど、これはワイン
ね、すぐなくなっちゃうの。うん、これなくなるんですか。ワインがうまいわ、うん、ワインがうまい、これは。はい、ということで、はあ、まあ、実食実食。じゃあ、いただいてどうぞ。召し上がれ。はい、お召し上がりよ。胡椒が一番いい感じ。うん、そうなんですよ。はい、そうなんです。はい、このスパイシーズとめちゃくちゃ相性いいですよね。はい、そうですね。だから僕たちがずっと最初胡椒を使いまくってた理由が分かると思います。ほんと胡椒と、うん、いい感じ。よう話した。はい、あり。全然ありです。ありですか。よかったです。はい、でもソーセージ監督の力はやっぱりあれですね。新常識ですからね。はい、新庄さん、やっぱりすごい。素晴らしいです、ね。はい、やっぱりすごいですね。カイドじゃ食べなきゃいけないですね。そうですね。新常識最高です。ありがとうございます。はい、うん、ってことで、じゃあまとめいきますか。はい、まとめいきたいと思います。はい、こちらですね、モーニングサーブですね。こちら新常識でございます。2、未来的柔らかほうれん草とベーコンのサラダですね。こちら一緒に食べていただいて、まあ、正直このベーコンのサラダのベーコンいらないです。はい、ベーコンはいらないです。正直マジでちょっと臭みが出るので、はい、そのベーコン抜いていただいて、このモーニングサーブ入れていただいて、で上にがっつりブラックペッパーを大量にかけてください。はい、そうすると非常に美味しくいただいてもらえるかと思います。いい、あ、ちゃんとドレッシングもかけてください。はい、このドレッシングまた重要ですよ ね非常に良い感じのドレッシングでございました。はい、じゃあズカちゃん、マリアージュポイントが、マリアージュポイント85点。あ、そんなに言っていただけます。あ、良かったです。全然美味しいです。あ、良かったです。僕なんか82、3点ぐらいかなと思って。僕は結構好きでした。あ、良かったです。はい、ということで今週はこれで終わりでございます。クレピーはいいですか。クレピー聞きますか。クレピー83点。ありがとうございます。ありがとうございます。まあまあ悪くないんですよね。うん、はい、うん、80点があれば ね、はい、非常に良いと思ってます。うん、なんかこれはなんか朝食べてもいいし、うん、なんかそもそもこれが美味しかったと、これも美味しかったし、そうですね、これね、売れてる理由が分かる。うん、うん、これはもうね、休日の朝にね、じゃあ、あ、そっか、ワイン飲むかみたいな最高だと思います。はい、次、第2週に関してね、またこのテンポーレの赤が出てきます。はい、どんな感じになるかお楽しみに。さよなら。